皆さんこんにちは、マキです。い
つもご視聴ありがとうございます。今回初めて商品提供していただきましたスモアさんの焚き火台とテーブルです。焚き火台は S と M2 種類ありまして、今回は M を使用しています。とても綺麗な和柄のデザインで素敵です。焚き火好きにはたまりません。火力もすごくて、調理していても困ることはありませんでした。テーブルは2枚組と6枚組があります。今回は6枚組を使用しています。いろんな組み合わせができて便利だし、高さもちょうどいいし、何よりこちらも和柄が素敵でかっこいいです。